き旦那さんキャンプ飯第1弾。好きな人にバターを引いて冷凍枝豆を入れます。キャンプの時いつも冷凍枝豆持ってくんですけど、うちはクーラーボックスに入れると保冷剤代わりになるのでおすすめです。そこにアウトドアスパイスを入れます。今回はマキシマム。マキシマム入れたらガーリックパウダーも入れます。ニンニクチューブでも大丈夫です。あとはこんがりするまで炒めます。これも完成です。枝豆の